黒目の下の部分を一番濃くするとすごくポップなイメージになるので、丸く丸くぼかしていきます。目の周りにちょっとペイントする感じでいくつか円を描いていきます。で、今度さっき描いた円の中に今度はピンクのペイントを入れていきます。ラメを今度唇に少しのせていきます。